どうも、そうもです。寝起きです。今日はなんと2週間前に発注したね、バリウス2のマフラーがやっと届いたんで、こいつですね、早速つけていきたいと思います。レッツゴー。はい、中開けてみました。こんな感じですね。ショート管のマフラーになります。じゃあ、早速つけていきます。
かがでしたか？今回ね、バリオスの音がめちゃめちゃいい音になって、僕的には大満足ですね。ちなみにバリオスのマフラー僕結構調べたんですけど、だいたい2万円ぐらいが一番安いマフラーで、一番安いのに最高の音っていうね。ちなみにプリティレーシングはね、結構旧車系のマフラーが多いですね。なのでね、結構昔のバイク乗ってるよっていう方はね、ぜひプリティレーシングのね、マフラーつけてみてはいかがでしょうか。ということで今日は以上です。バイバイ。